皆さんこんにちは、バイオリニストの永井久美子です。今日はクロイツェルの11番の動画を撮っていこうと思っています。この曲は同じ音を違う弦で弾かなくてはならず、そこの音程が少し、取りにくい時もあるのですけども、その点に気をつけて練習なさってみてください。そしてポジションチェンジをする一つ前の音を大事に弾いてあげると、取りやすいかもしれません。そしてポジションチェンジをするする際にですね、なるべく次のポジションの音程を、準備してあげると取りやすいかもしれません。どういうことかと申しますと、例えば初説目はというところなんですけども、ポジションチェンジする1個前の音をジャージに弾くというのはその3連符の一番最後の音がポジションチェンジする前の音になるんですけども、そこを焦ってしまうとポジションチェンジがしにくいので、どうかしっかり焦らず取ってください。そして次の音の準備をするというのは、同じ弦に移動する際に有効なんですけども、この2で取ったミを次の音に出てくるソのシャープまで運んであげる。そうすると音程が取りやすいかもしれません。母音に関して言えばですね、1小節丸々弾かなくてはいけないので、なるべくシーラーソソーファーにシーラーソソーファーに4等分して弾いてみてください。